られてるチキンをいっぱい買ってきました。全部で6店舗のお店に回って買ってきました。すごいでしょ。そんなわけで早速食べていきたいと思います。いただきます。ココチューブ。そしてチキンといえばね、ビールっていうことでこちら飲んでいきたいと思います。晴れ風でございます。おお。泡泡や。泡がね、ちょっとね、落ち着くまでね、買ってきたものの紹介をさせていただきます。まず、こちらからケンタッキーのオリジナルチキン、骨なしケンタッキー、カーネルクリスピー。そしてこちらがモスバーガーのモスチキン。そしてこちらがローソンから、L チキレギュラー、L チキレッド、パリチキ。マクドナルドから、シャカシャカチキンのレッドペッパーとチェダーチーズ。セブンイレブンからナナチキとナナチキレッド。ファミリーマートからファミチキでございます。たくさんのチキンを一気に食べることあっても、こんなにいろんなお店のチキンを一気に食べることってないじゃないですか。もうめっちゃくちゃ楽しみですね。泡が落ち着いてきたんで入れさせていただいて。それでは皆さん、お疲れ様です。乾杯。じゃあまずはファミチキから食べます。このたくさんのチキンの中でも食べなじみがあるチキンですね。ファミチキはさ、お肉ももちろんだけど衣が美味しいんですよね。すごい脂が滴ってくるから食べるのがちょっと難しいんですよ。一発目だからさ、他のチキンと比べようがないんですけど、胡椒ががっつり効いてね、美味しいですね。じゃあ次は、ナナチキ。私ね、実はね、あんまりね、ナナチキ食べたことないんですよね。ファミチキは食べるのにセブンイレブンに行ってもチキン食べようって感じになんないの。なんでだろう。ファミチキと比べるとすごいね、肉厚ですね。美味しい。お肉を食べてるっていう感じがします。あとファミチキはしょっぱいっていう感じなんですけど、ナナチキは甘みも多少あって唐揚げのような味わいかも。あ、そうだ、なんでさ、私ナナチキあんまり食べたことないかっていうと、セブンに行くとどっちかっていうとね、唐揚げ棒買っちゃうんですよね。だからナナチキあんまり買わなかったんですよ。でも肉肉しくて美味しい。ファミチキはザ・ガリガリ系のジャンクな味っていう感じで、ナナチキはお肉を楽しむっていう感じ。チキンってね、衣も大切だと思ってて、衣のガリッガリ感が好きなんですよ。そう考えると、私のタイプはファミチキかな。じゃあ次はコンビニつながりで、ローソン行きましょうか。はい、こちらが L チキのレギュラーでございます。L チキもね、あんまり食べたことない。なんでかっていうと、こちらもですね、ローソンに行くと、唐揚げくんを買っちゃうんですよね。だから L チキ買わないんですよ。あ、でもあのセブンイレブンと同様に結構肉厚ですね。待って、これ L チキじゃなくてパリチキっていうやつでしたね。すっごいパリパリ、美味しい。お肉がしっかりとトロットロなのに周りがパリッとしててすっごい美味しい。お肉柔らか。普通の塩味なんですよ。だからスパイシーさは感じないんだけど、シンプルなのが食べたい時にはいいかも。じゃあ今回こそね、はい、Lチキいただきます。これがLチキですね。ちょっと色が違いますね、さっきのと。美味しい。ファミチキの衣のいいところと、ナナチキの肉厚なところのいいところ取りっていう感じ。これは美味しい。
ボリューミーですね。今までのチキンの中で一番ボリューミーかも。今コンビニ3店舗食べましたけど、どれもさ、コンビニといえども全然チキン味が違う。今まで食べ比べたことなかったから分かんなかったけど、こんなにも違うんですね。びっくり。じゃあ次はじゃーん、モスバーガーのモスチキン。これも大好きなやつ。こんなに薄いの。そして衣がバリンバリン。この食感ですよ。美味しい。このバリンバリン感はさ、この薄さだから味わえますよね。モスバーガーって他のお店よりも素材の味を大切にしてるイメージがあったんですよ。だけど塩気で言ったら結構しょっぱくできてますね。その代わり胡椒のスパイシーさはないんですよ。味付けがしっかりしてるのに飽きない味。この骨の周りのさ、衣好き。おいしい。うん。モスチキンは夏に期間限定で出てた辛いバージョンもね、美味しかったですよね。本当にね、チキンって好みによると思うんですけど、やっぱり私はね、衣がガリッガリが好きなので、ダントツで好きですね。美味しい。じゃあ次は、シャカシャカチキンをいただきたいと思います。シャカシャカチキンも食べたことないことはないけど、めったに食べない。どっちかっていうと、ナゲット食べちゃいますよね。じゃあチェダーチーズから。うん。衣ガリッガリっていうか、ゴリッゴリって感じ。しっかりしてる。うん。このね、セブンイレブンのね、油で揚げたチキン、間違いないですね。衣美味しいです。衣はね、すっごい美味しいんだけど、中のね、チキンがね、ちょっとね、パサついてますね。海外の方って、もも肉よりも胸肉の方が好きって言うじゃないですか。だから、海外の方が好きそうなチキンの構造になってるなって思います。私は胸肉も好きなんですけど、どっちかっていうと、胸肉もしっとりしてる感じとか、パリッパリの胸肉が好きなんですよ。だから、ちょっと、他のチキンと比べちゃうとね、ザ・胸肉っていう感じがしちゃってるかな。ただその分食べ応えはありますね。結構これ1個でお腹いっぱいになりそう。そしてチーズのパウダー美味しいね。うん。あー、ココチューブだぴょん。じゃあ最後の店舗はこちら。やっぱチキンと言ったらね、王道ですね。ケンタッキーフライドチキン。こちらはオリジナルチキンです。チキンと言ったら外せない。別格。さっきも言った通り、私はね、チキンは衣がバリバリな方が好きなんですよ。だけどこのオリジナルチキンってバリバリ系ではないじゃないですか。でもね、やっぱりね、美味しいですね。なんて言うんだろう、もう深みが違う。全然深さが全然違う。すっごい味が深い。普段からケンタッキーよく食べますけど、他のチキンと比べてみて余計に分かりました。めちゃくちゃスパイスがすごい。うん。ケンタッキーはチキンっていうかケンタッキーって感じ。もうジャンルが違う感じ。おいしい。いやー、ケンタッキーのチキン界の王者ぶり見せつけられましたね。この先もケンタッキーに勝てるチキン現れるんですかね。さすがのケンタッキー様でした。カーネルクリスピーも食べちゃう。あー、これもやっぱりおいしい。カリッカリ。これ難しいですね。ケンタッキーの中のチキンの中でカーネルクリスピーの方が好きなんですよ。だけどオリジナルチキンありきのクリスピーな気もしなくもない。でもやっぱりクリスピー美味しいな。衣がすごいカリカリで、中のね、胸肉はね、パサつきが全然なくてすっごいジューシーなの。うん。
500買ってみたの。500いっぱい入って嬉しい。また泡だらけ。じゃあね、今ね、6店舗食べたんですけど、まだね、食べてない種類のものもあるので、それをね、順番に食べていこう。じゃあ、これ食べようかな。辛いやつ。こちらはセブンイレブンの7チキのレッドでございます。どれぐらい辛いんだろう。これ初めて食べる。最初は普通の七チキと変わらないと思ったけど、後味がピリッと辛いですね。美味しい。お酒にはすごい合う。結構しっかりと辛いですね。辛いのが苦手な方はね、食べられないぐらい辛い。辛い。おつまみにぴったり。あのね、食べ終わった後も口の中がヒリヒリするぐらいすごい辛いんだけど、普通の七つきよりも私好きかもしれないですね。今顔からね、汗が吹き出そうなぐらい辛いんだけど、美味しい。ノーマル七つきよりも好き。今日ね、ファミチキとかもね、辛いバージョン買おうと思ったんですけど、ちょうどね、行ったお店にね、なかったんですよ。ファミチキの辛いバージョンも食べたいですね。あの、連続でね、辛いの行きたいとこだったんだけど、ちょっと口が痛くなっちゃったんで、ケンタッキーの骨なしケンタッキーをいただきます。骨なしケンタッキーもあんまり食べないな。食べるならオリジナルチキンか、クリスピーだもんな。美味しい。やっぱりケンタッキーすごいわ。美味しい。美味しいわ。美味しいけど、やっぱりこれを食べるんだったらオリジナルチキン食べちゃいますね。骨ありの方がやっぱ美味しいですもん。でも食べやすくていいね。じゃあまた辛いのに戻りますか。マクドナルドのシャカシャカチキンのレッドペッパー。なんかすごい色が辛そう。あれ？全然辛くない。さっきの七つきが辛すぎたせいか、全然辛く感じないですね。まあ、多少はピリッとしてるのかな。なんか辛いっていうよりもすごいしょっぱいっていう感じ。辛さはほとんどないような気がする。いや、わかんないな、今さ、口がまひってるかもしれない。でもね、食べてるとね、汗は出る。汗は出るけど、味的には全然辛くないな。粉はかかってるんですよ、赤くなってるから。お腹いっぱいになっちゃった。ちょっとね、このね、ファミチキと、モスチキンはね、2個ずつ買ってたんですよ。で、これね、もうさっき食べたので、これ後で食べたいと思います。ちょっと食べきれなかったわ。そんなわけで最後は、L チキのレッドで締めたいと思います。どうかな？これは辛いかな？後味辛いけど、7チキのレッドよりは辛くないですね。こっちの方がまだマイルドな辛さ。これも私 L チキより好きかも。やっぱ辛いチキンって美味しいんですね。今まであんまり食べなかったけど、辛いチキンの方が私好きだわ。最後に食べてるから一番冷めてるはずなのに、冷めててもお肉がジューシーだし、7チキレッドはね、辛いの食べるぞって意気込まないと、辛いってなっちゃうんだけど、L チキのレッドはちょうどいい辛さで、私好みの辛さではありますね。そんなわけで最後の一口です。あー、美味しかった。ココチューブ。はい、ということで今日はコンビニとファストフードのチキンを食べ比べてみました。エンディングの最後に私の独断と偏見でベスト5をランキングにしてみたので、よかったら最後まで見てください。この動画が面白いと思ったらグッドボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それでは次回の動画でお会いしましょう。花城ココアでした。バイバーイ。第5位 L チキレット、第4位ファミチキ、第3位モスチキン、第2位カーネルクリスピー、そして第1位は
キーは強い。